現在朝の5時52分です。5時52分。再び雷雨となってます。
現在は9月18日水曜日7時8分です。遠くの方に雷雲が去っていきました。はい、今日夜中すごかったですね、雷。はい、ちょっとひんやりしてます。まだ怪しさ続いてますね。ちょっと